マームです。いつもご視聴ありがとうございます。はい、はい、今日は島村購入品紹介です。はい、ですね、先日ですね、ドラッグストアに行ったんですよ。そうするとね、近くに島村があるんです。はい、ということで覗いてきたんですよ。そしたらありました、はい、ちょっと欲しいものがありました。はい。今回はですね、3点のお買い物をしてきました。はい。ということで、早速、ご紹介していきます。はい、じゃあまず1点目なんですけど、これはですね、ピアスです。はい、こちらはお値下げ品になってました。はい、ピアスで、これはムムさんですかね、ムムさんので330円になってました。でこちらね、ピンクの貝の裏みたいな感じのピアスで、これからいいんじゃないかなみたいな、単純に可愛いし、ちょっと最近はね、大きい目 の、 こういう飾りがついたのが好きなので、理由はね、マスクしたりとかしてここピチッとタイトにするし、ね、マスクがあるからこの辺がなんか寂しいっていうかね、ちょっとね、何か欲しいなと思ったんですよ。で、結構ピアスをね、プチプラピアスをマスクをするようになってからですね、特に島村とか GU とかで、買うようになりました。マスク、きっとマスクのせいです。あと意外とねって言ったら、失礼なのかもしれないけど、意外と島村でピアスを可愛いのが最近ね出てるからっていうのもあると思います。プチプラのあやちゃんのピアスとか、こういったね、ムムスさんのピアス、こういったのがね、可愛いのがあるからついつい買っちゃうんだと思います。しかもプチプラです。330円。はい、ということで、春、これからですね、つけていこうと思います。はい、今日はこれはね、バッツ100円ショップのピアスです。はい、じゃあ次2点目。はい、これはね、インスタグラムで、私が好きな美容師さんがいるんですよ。若い女の子なんですけど、その子のインスタグラムは自分の髪でヘアアレンジをするっていう動画スタイルなんですよ。で、美容室専門 の、 雑誌があるんですけど、そちらの方にその女の子が紹介されていて、で、その子のこと私フォローしてるんですけど、本当に上手なんです。もう髪がね、長いんですけど、その長いロングヘアのアレンジを自分で後ろでチャチャチャっとやってるんですよ。チャチャチャに見えるんです。すごく簡単にやってるんですよね。簡単にというか、まあその子は多分器用なんだと思います。それでね、大きいシュシュを使ってたんですよ。大きいシュシュと思ったんだけど、それがね、はい、売ってました。はい、こちら300円ですね。こうか、300円でした。はい、300円でですね、大きい、これなんていうの、ビッグシュシュっていうんですね。私はその女の子のね、美容師さんのね、インスタを見てて、こんな大きいシュシュあるんだなっていう風にしか見てなくてですね、流行というものが全然分かってなくてですね、やはり若い年代の流行が全然分からなくて、分からないっていう証拠ですよね。あ、ということで、こう300円ということでね、その若い世代の流行をね、ちょっとね、私もね、
もしかしたら何かのね、仕事とかね、自分でね使ってもいいかなと思ってですね、買ってきましたね。これ2つついてますね、うん、私ついてるものだとばっかり思ってたんだけど、今外したら2つ、2個で、300円、2個っていうのかな、うん、はい、2つで300円でした。で、きっとこう重ねて全然使ってもいいと思うんですが、あ、こうね、これからそうちょっと透けた感じの服とか着ることもあるし、それに合わせてこうちょっと髪、このシュシュはちょっとこういう光沢のあるみたいな感じでやってもいいかなみたいな。とにかくですよ、私はその女の子の、動画を見て、どうやって、アレンジしてたかなっていうのを今思い出して、後で見てみようと思います。何せよ私黒髪で、しかも白髪 で、その白髪に赤色というかね、ルビー色を入れてるんですよ、マニキュアの。だから、そういったあの若い女の子たちの髪色って今こういう色じゃないですか、割と。あと、まあこういう色、透け感抜け感みたいな。本当にね、私ヘアカラーができるあのアレルギーがもうねなくてね、昔は染めてたんですよ、すごい結構明るめに。けどね、今はもう全然染めれなくなっちゃったから、本当はそういう色にしたいし、なんなら本当に白髪に全部なってもいいかなぐらい。そして白髪にヘア、マニキュアをこういった色合いのね、なんとなく入れたいなっていうのは今思ってるんですけど、まだまだほど遠い。ただこうね、チラチラとこれ伸びてきました。大変。これに真っ黒いマニキュアもいいんだけど、そして重くなっちゃうんですよね。やっぱり私もともと明るい髪色が好きだったから、なのでね、まあ、こういう色に憧れてるんですよ。黒の髪色、真っ黒系の、黒系の髪色でこういうヘアアレンジをしてもですね、写真に撮ったらわかるんだけど、ちょっと映えないんです。少し明るめの方がやっぱり可愛く見えるし、アレンジが柔らかい感じに仕上がるんですよね。なんか私の髪でね、ちょっと実験しても、ちょっと分かりづらいので、多分加工することがあると思うんですけど、もしね、今後ね、何かしらこれでね、ヘアアレンジした時は、写真を撮ってみたいと思います。はい。はい、ということで、こちら、島村で、買ったシュシュです。はい、300円でした。はい、ということで、あとね、最後ですね、もう最後です。こちらはね、こういう色合い探してたんですよ。はい。これはですね、ジャケットですね。ジャケットっていうかね、これにはね、カツラギジージャンですね。DF カツラギジージャン。色は中茶。サイズは LL です。お値段は、1790円の消費税です。はい。はい、これはプチプラのあやちゃんのでした。で、シーズンリーズの方にもこういったね、ジャケットみたいなのが売ってたんですが、なんかこう首のところとかがすごいボロボロにほつれてたり、この袖のところもボロボロにほつれが出てるやつが売ってたんですけどね。私たちの年代、50代とかね、そういう年代がね、そういうほつれたのを、襟とかね、ほつれたのを着てたら、ちょっとそれはなんか印象的に悪いような気がしたので、そこは我慢して、本当はシーズンリーズンとかの方がね、私たち年代の方に合わせてくれてるんだと思うんですけど、今回はこの若い方というかね、プチプラのあやちゃんのジージャンというか、ここですよ、ここからね、私フリル襟とか、とにかく襟をこうフリフリしたのとかを出したいので、この春、はい、夏もハイネックで半袖みたいなのもあるので、とにかくそういう、肌寒い日もこれ全然そんなに暑くないんですよね。なんなら本当にゴワゴワしないし、柔らかくて、まだそんなね、
こう今日ちょっと寒い日はまだ早いかなっていうぐらいの色じゃない生地です、はい、こんな薄っぺらい、よく普通にGジャンあるじゃないですか。Gジャンは私持ってるけど、Gジャンだったら結構窮屈な感じとかゴワッてした感じがあるじゃないですか、ガサガサした感じ。それが全くなくてですね、で試着は島村で、ちょっと羽織ったぐらいにしてやってみたんですけど、で素材は綿100で、LL サイズですね。着た感じもちょっと今日ニットだから羽織りづらいと思うんですけど、なんていうのかな、 LL だしここ肩が結構落ちてるから、ね、はい、こんな感じでね、こういった今日のパンツにはちょっとあまりにもナチュラルすぎて合わないかもしれないけど、今日のトップスとかもね、だけどこれは例えば下が本当にブルーのデニムであってもおかしくないし、はい、ブルーのデニムにブルーのジージャンって、ちょっとジージャンにジージャンって言ったら私たちの年代だったらマッチでーすを思い出してしまうんですけど、はい、なのでちょっと違和感があるんですよね、私はですよ。だからね、ちょっとね変わった こういうクリーム色の、クリーム色っていうのかな、何色っていうんでしょう、チューチャーって書いてあるけどこの色のね買っておけば、中にねちょっと濃いめの色の服を着たり、ちょっと白いフリル襟出してもいいし、もちろんボーダーにも、もうこれからボーダーが活躍すると思うんですよ。であと島村で買ったサロペットの上にこれ羽織ったりとか、できていいのではないだろうかってちょっと思いました、はい、でお値段も本当にお安くてびっくりなんかね本当に島村ってたまに行くと本当に掘り出し物、自分的には掘り出し物がすごくあると思うんですよ、で似たり寄ったりの服はもちろん売ってるけど、それはまあ自分でね考えて買えばいいことだし、はい、ということでね、今回ねこのねこのジャケット、ジージャンとゆったりしてるんですよ、身幅がちょっとシワになりやすいかもしれないですけどね、それと、はい、でシュシュですね、この大きいビッグシュシュ、これはもうロングヘアとかヘアアレンジできる髪の長さがないと買うことはないと思うんですが、自分は買いました。はい、あとですねこのノムさんのピアス、はい、合計3点ですね3点、これからの雪が溶けて夏が来るまでとか、夏になってもこういうものは使えるし、これも使えるし、はい、これも割と薄手だから半袖の上から寒い時とか、まだ5月6月ぐらいだったら北海道なんて行く場所によったら肌寒いのでとっても便利だと思います。暑かったら手首をちょっと、おで手首とか出しちゃえばちょっと涼しくなるんじゃないですか、はい、ということでね、今回はこれから春に向けて夏に向けてちょっとプチプラでお買い物を島村でしてきましたというご紹介でしたはい、何かの参考になりましたらチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。